じゃあロゴスの焚き火台。焚き火台いいね新しい感が。ピッカピカだよ。本当だ、かっこいい。反対向きだ。反対向きだね。それが受け皿。そう、灰の。灰の受け皿。いいね。これ灰いっぱい下に落ちると心配だもんね。そうそう。へえ。できたできた。もうその網は。あ、違う。それこれ下に入れなきゃいけない。だーできてないそれの上に薪を置くってこと？そうそう。炭とか。そうそう。こうだね。うんうんうんこれで完成これでか。完成。オッケー。私ピカピカすぎて私の顔が映っちゃいそうだよし、じゃあこれ巻き入れよう。はい。あれ、削るやつがね。ついた。早い。お、いい感じ。もういい感じじゃん。ほらあれ持ってきたから小さい枝。あ、そうだね。意外に大事です。初なんだ、火入れ。よし、私も。チョコの方か。あ、私も今度買えようと思ってたんだった。忘れてた。ああ。はい。今回はこのままだけどまあいいや。いいよ。もう最終的にはガスバーナーをお、いったいった。無言でやり始めて。気合入ってるから。もやってきます。そんな大きいのにいきなりつかないよ。ビビった。私の火が消えちゃうよ。こっちで料理する？どっちでもいいよ。あー、つく。出た、消えるパターン。え？あ、出てる。から持ってこよう。くれるの？あ、てっちゃんのおかげでなんとかなりそう。神様、火の神様。いい感じ。チャコールついたもん。あ、これついた？ほら白くなってる。本当だ。本当だね。もうちょっと足してもいいかも。あ、そうか。火の安定するから。そう、熱がね。よいしょ。この火ぼうぼうのとこに。実はね、お家でもね、コンロに置いて使える網があって、なんだっけ、それでねパン焼くとめちゃくちゃ美味しいんだって。そうなんだからね、それをね今買おうと思ってんだけど、
ちょうどいい大きさのやつが今売り切れ中で、12月末にね入荷するって書いてたから、パンうまそうだね。超美味しそう。バター持ってくればよかった。でもこのままでも絶対美味しいよね。あ、なんかすごい火力がわ、すごい。なんか色変わってきた。大丈夫？あ、空焼き中になっちゃってんだよ。なっちゃってる。油。空焼き、それしちゃダメだからね。本当はね、良くないから。超流れてってる。お肉も焼いちゃおう。ラム。私たちの大好きなラム。うわ、いいね。火力がすごいね。結構あっという間に焼けるかも。すごいここら辺焦げ焦げになってる。あ、火がついちゃった。大丈夫。大丈夫。超心配。ちょっと遠いからお願い。もう一個はそれ焼いて食べてからにするでしょ。大丈夫か。夏みかしてる。ひどいよ。やっちゃったよ。これだけかな。これだけだ。よかったよ。やばい。目を離した一瞬の間に肉に気を取られてない。これもな。ごめんなさい、パン。ちょっと削れば。食べれるかな。差し込むってとこ。繰り返します。うわ。いいね。こっち側で焼こう。お肉第2弾だ。第2弾いきます。どんだけ肉だって感じ。ちょっと弱火の方で。そうだね。あ、でもそっか、結構もうあ、なってんのか。いいって感じじゃない。ありがとう。ノンアルです。はい、乾杯。気分だけだけどすごく美味しい。うまいね。こういうとこで飲むノンアルは最高。